ゆっくりの、怖い話。助けて、好きな子にメールしたけど返信が返ってこない。2011年4月、2チャンネル、VIP 板にとあるスレが立つ。助けて、好きな子にメールしたけど返信が返ってこない。高校時代からずっと片思いで、大学も電子カッコ仮と同じで2年になって飲み会の時に勇気を出して番号を交換したんだけど、初めはちょくちょく返信が来てたんだけど、もう3日も返信が返ってこない。もしかして電子が病気や事故にあったのかもって考えると鬱になりそう。誰かアドバイスください。この書き込みから恐怖が始まりました。ヤフー知恵袋と間違えて2チャンネルに来ちゃったのかな。知恵袋はこっちだよ。1の書き込みの35秒後に振り仮名付きで知恵袋を紹介する、とても親切な人ですね。1の書き込みが気持ち悪かったので好きなラーメンスレになりました。ラーメンガチ勢も現れました。ちなみに私は一蘭のラーメンが好きです。何年片思いなんだよ。長いよ。つまり相手もそう見てる可能性大だ。ここは VIP なので当然悪ノリするやつもいます。単にどうでもいいやつなんだよお前は。君のことが好きじゃないんだよ、諦めろ。普通に無理諦めろ。一応病気か事故かもって思って電話もしたんだよね。これが最後に送ったメールなんだけど、電子の気分を悪くさせるようなこと書いてあったかな。判断してください。やっと今日は天気が良いね。メールも電話も返事がないので心配で連絡いたしました。俺なんか悪いことしたかな。 PS 昨夜は星が綺麗でしたね。メールの内容が気持ち悪すぎて釣り針にしか見えない。引き換えを演じているのでしょうか。ちょ、ここラーメンスレじゃないんだけど、お願いだからアドバイスください。ラーメンスレになることに危機を覚える1、それはともかく一覧がディスられてる。悲しす。例えばの話、全く興味のないブスから自分にこんなメールが来たらどう思う？それは嫌だな。でも電子とは高校時代からちょくちょく目が合ってたし、うまく言えないけど両思いだと思うんだよね。それ勘違いだボケ。がっつきすぎんな。電子は今原発問題で大変なんだよ。そっとしておく愛もあるだろうよ。そっちの電子ではない。つか、マジレスすると、送ったメールの内容がキモすぎだから、皆がラーメンの話をしてだな。一覧だけは許さない。立川店行ったら固めって言ったのにグニャグニャの出された。スープぬるかったしブチ切れてから一回も行ってない。一覧って微妙に高いよね。一覧は最近どこも評判悪いよな。友達が一覧バイトだけど食うのは一風堂って言ってた。一風堂の接客が神なんだが。何このスレ。ちょっとこいつら殺してくる。はじめは返信が来ていた。どんな内容のメールしてたの？てか面白い展開気分。一風堂のスープはガチ。普段スープ飲まない派の俺が飲み干すほどだ。一の相手しつつもラーメンも忘れない。はじめは高校時代の同級生なのに大学に入ってメールするの初めてとか不思議だねとか話してて、どんな内容か返信来なくて心配だったから600通くらいメールしたんだけど、ほとんどは今の自分の心境報告だったり何もしたかとかかな。じゃあ安価でメール送るよ。600通、頭はいてますね。ちなみに安価とは、安価とはこの先のレス番号を指定してその行動を取ること。この場合は65の内容をメールで送ること。そして65は、これは加速したと読みます。安価までが遠い時に加速させるために使うものです。下と書いてあるのは安価をこれが踏んだ時はその次のレスが安価になるって意味です。なのでこれの次のレスを送るのですが。お前らいじめないでくれよ。友達もいないからお前らくらいしか相談できないんだよ。とりあえずケースケースって言って送ったよ。どうやらリアルでもネットでも空気読めないらしいです。住人たちも呆れています。返信来なくて心配で600通メール送るって、どんな迷惑メールだよ。てか600ってな、数日で送られてきたらさすがに拒否レベル。まず心配だからって送る数がおかしい。相手ドン引きだろ。顔文字が半端なくうざい。これじゃ返信も来ないわな。3日の間に600通か。釣りなら下手すぎがちならストーカー。もう通報されてるレベル。友達いないのわかる気がする。顔文字からお前の気持ち悪い人間性がにじみ出てるもん。3日で600通とか並みのストーカーじゃないっすね。いや600通送ったのに一件も返信が来ないから何かあったのかもって心配なんだよ。ちなみにそのメールは相手を不快にさせる内容じゃないと思う。こんな感じ。今はジャスミン茶飲みながら今夜のご飯何にするか考えてるんだ。とかたわいもないメール。当たり障りなさすぎたかな。釣り確定。釣りじゃないなら諦めろ。600も送れるその神経がある意味羨ましい。返事してないのにいっぱい送ってくるやつを不快に思う人がいるの知らないの。釣り確定だろ。全力で釣られるに値しねえわ。こんなキモいのビップにいない。は、安価もまともにできないくせになんでビップ頼るんだよ。半年ロムして出直せ。もう諦めろ。デンコちゃんもこのスレも。もういい。6通の間違いかと思ったら、本当に600通も送ったら、捕まるからやめとけ。とりあえず、お兄さんたちが美味しいラーメン屋の情報交換にこのスレを有効活用してやっから。わかった。確かに俺はキモいかもしれない。でもそんな俺でも一人の女を本気で好きになったんだよ。その気持ちはわかるだろ。これからキモい方向に行かないように努力するよ。だからどうしたら電子から返信が来るのかアドバイスください。安価は絶対。ちなみに先ほどの正しい安価は、しゃぶれよ、です。わかったよ。しゃぶれよって送るよ。もしかしたら彼女も乗り気になるかもしれないしね。聞き違いだこいつ。マジで3日で600通も送ったの。いや最初の2日は50通1回かないくらいだと思う。聞いた。返事が全くないのに2日で50も相当な数。3日目から550ってことか。おいちよ、市中水明だとお前と彼女は相性バッチリだぞ。お前はお太り、彼女は安し立つで心も体もバッチリの相性だ。おう、ほんとですか。なんか自信湧いてきた。マジでサンクス。ポジティブすぎるだろこの人。拒否られてんのに返信なんか来るわけねえで電話してみろ。話中かっこ拒否か。呼び出し女るから。わかった、電話してみるよ。今呼び出し中。出た。そんなバカな。電子逃げてー。やばい、緊張して頭真っ白になって電話切っちゃったよ。
1の罪状にいたずら電話が増えました。返事があった頃のやりとりだみたいな。女の子でも靴下裏返しにして1週間とか使うことあるの？いや汚いから普通1日履いたら洗濯するよ。いやでんこの靴下は汚くないでしょ。俺のは汚いかもだけど、1週間同じ靴下履いてるの。いや、俺の友達がそうだから聞いてみたんだよね。お前友達いねえだろ。オッケー、それお前だと思われてるわ。友達がだからって話は地雷。マジ？いやぶっちゃけ同じ靴下5日くらい履くんだけど匂わないし、聞いてみたかったんだよね。通過靴下を1週間履いたままとか常識ありえない。匂いと汚れがこびりつくのに裏返して履くとか意味あんの？お前みたいな奴にどんなアドバイスしても無駄だから離脱するわきねえ。こんなに気持ち悪い奴を見たことがないレベル。電子に限らず、友達すらできない理由がうすうすわかるわ。ずっといじめられてたろ。小中高はいじめられたけど大学入ってからは平気。こんな流れの中でも真面目にアドバイスする者もいました。今年の授業どれ取る？暇だからの夜桜。お、お前モテそうだね。オケその方法で今からもう一度電話するよ。緊張して脇汗がやばい。出た。1の電話中もいろいろ書き込まれていきます。これイラッとくるんだが、こんなの使ってる男はリアルに気持ち悪い。キモいじゃなくて気持ち悪い。自分の都合のいいことしか聞き入れないからクズなんだよお前は。こういう相手の心情を想像できない奴ってどんな頭なんだろうな。釣りであることを祈るレベル。でんこと話せたよ。お花見も誘った。なんかバイトの予定がぎっしりだったらしくてまた別の機会にって言われた。これ来た今から服買わないと。焦る焦る焦って脇汗がやばいとか言っちゃったし、でんこ忙しくてメール返せなかったんだってごめんって謝ってた。とりあえずでんこ無事で安心。俺女の子と喋ったことろくにないからどうなるかと心配したけど意外に話せるかも。また別の機会にって言われた。別の機会にイコールもう二度と誘ってこないで。それ断りの上等句。俺が女性経験ないからってみんな俺を騙そうとしてない。とりあえずいつにするかメール送った。バカ野郎、相手に都合聞くような弱気でどうすんだ。ふむふむ、どうしたらいいかな。こっちで決めた方が良い。なんかストーカーとか書かれてるけど、家とか押しかける気とか全くないよ。さっさと釣り宣言しろよ。痛々しくて見たくねえんだよ。位置が怖すぎて泣きそう。デンコとの出会いはどんなだったんだ。どこら辺に惚れたんだ。不良にいじめられててデンコが助けてくれたんだよね。デンコは頭も良くて優しいからみんなのアイドルって感じでさ。席が隣になった時とかよくノートとか消しゴム借りて仲良くなったんだよね。授業中とかよく目が合ってた。よく目が合うのはお前が見てるからだ。だからお前はダメなんだ。実家とバイト先に突しろ。女の子は強引な密食男子が好きだぞ。それストーカーじゃん。デンコが嫌がることはしたくないです。デンコがメール600通やら電話を嫌がってないとでも。600通送ったのはデンコに万が一のことがあったら心配だったからってちゃんと本当のこと伝えたよ。てか返信来た。ドキドキしてみるの怖い。返信内容、なんて言えばいいのかわからないけど忙しくてメール返せなくてごめんね。今は予定が詰まってるから花見は今年行けないかも。てか〇〇くんのお兄ちゃんまたテレビで見たよ。兄貴が一応俳優。私の友達が〇〇くんのお兄ちゃんと私と〇〇くんの4人で飲み会したいって言ってるけどどうかな。だって楽に誘われたパターンかも。とりあえず服何買えばいいのか教えて。一が思いっきりおまけじゃないか。なんで電子が一応着拒しないのか返信を見てわかった。明日飲み会できるっぽい今から服買わないと。スーツにネクタイとかが無難。さすがに釣りと思われています。しかし、マジで釣りじゃないのにとりあえずチョークストライプのスーツ探し中。なんかプレゼント持ってった方が良い。女の子ってどんなの喜ぶか教えてけろ。全くめげません。とりあえず兄貴に明日の夜どうしても開けてくれってメールしたらアドレスと番号変わってた。今母ちゃんに問い合わせ中。このスレを見て、こんな奴がいるんだから自分は大丈夫だって安心しかけていた自分がいる。その気持ちわかります。嘘です。いや兄貴と結局連絡取れなくてその日を電子にメールして返事待ちだから特に報告することがないんだよね。あとお前らがキモいだのダメだの言うから自信がなくなってきて鬱に入ってきてる。今まで自信あったんだね。ここら辺マジレスする人も釣り扱いする人もキモがる人もいましたが、ネガティブ意見は大体スルーしてます。とりあえず電子に暇になったらメールしてって送った。あと明日兄貴来れないけどよかったら3人で飲もうって誘ったよ。兄貴いないんじゃようなしじゃない。ちぃ。今からスーツ買ってくる。一がいない間もうざいキモい怖いなど書き込まれていました。誰か一でうまいラーメン屋教えてくれ。本郷でありがとう。店の地区はどの辺？名駅本郷こう張り長くて。実はここまで伸びながらもラーメンの話も生き残っていました。この人たち器用です。とりあえず洋服の小中行ってストライプのスーツありますかって聞いたら、ポールスミスって洋服屋にならあるかもって言われてポールスミスって場所まで行ったんだけど、ポールスミスにもストライプのスーツ売ってなかった。600通送ったのは俺が心配してるよってところをアピールしたかったのもある。不器用で済まそう。不器用じゃなくて気持ち悪い。つかお前らが怖いだのキモいだの言うから俺って怖いってメール送ろうか悩み中。こんな感じのメールってありありだと思うっていうか、それ聞いとかないとお互いちゃんと向き合えないと思うぞ。聞いてみろよ。悪ノリな書き込みは絶えません。送ってみた。返事が楽しみ。自分に好意的な意見には乗っかります。返事来ないです。どうしよう心配になってきた。すごいもどかしい。女の子ってどんなことで喜ぶの？お前がメールしないのが一番喜ぶ。俺ピュアだからそういう一言にも傷つくんだよね。今でんこからメール来た。ちょっと怖いかも。でさ、これはちょっとだからセーフ。てか少しでも誤解を解きたいんだけど。誤解も何もねえだろ。セーフじゃねえ？ちょっと、とか、かも。
ってつけてるのは曖昧にして、恨まれないようにだろ。疑うわけじゃないけど俺が恋愛に疎いからってみんなで俺をはめようとしてないかってか怖がるって何よ。腹立ってきたんだけど俺は俺なりに精一杯頑張ったのに怖いとか言われたくないんだけど少し腹立つよね。お前救いようがねえな。言われたくなくても、怖いんだよ。もうちょい他人の気持ちも考えてみろよ。うはぁ、俺ってそんな怖い。俺はデンコちゃんのこと好きで殴ろうとか殺そうとかそんな気全くないんだけど、マジ誤解ときたい。女の子が喜びそうな話題教えて。マックの新発売の照り焼きの話とかどう？オッケーサンクス今マック新発売の照り焼き味って美味しいの。って送った。彼の言動に真面目に取り合うもの、異常行動をさらにさせようとするもの、釣り扱いするもの、異常者扱いするもの、それらの意見をぶっちぎって彼は進みます。なんか思い切ってこっちから電子に告白した方が良い気がしてきた。気のせい。完全に気のせいです。俺に聞けばよかったのにね、ラジュー。当時有名だったクソコテも来ました。あのさ、やめとけやめとけって書いてるやつなんなんだ。な、装飾系がアドバイスすんなよ。メール返ってこないくらいで指くわえて見てるようなやつなら最初からメール送んなよ。完全にアドバイスされる側がアドバイスしてんじゃないよラジュー。ストレートにうざい。ジューシー来た、ジューシー出た。ジューシーさんならこんな時はどうするんですか？参考までにお聞かせください。今告白メール考えてたけど頭の中真っ白で好きって言葉以外が出てこない。長文書くんじゃねえ。読みたい人がいたら一時停止で読んでください。そしてジューシー以外の住人たちのやめろという意見を無視して書いたラブレターがこれです。デンコちゃんへ、今思うと二人の出会いは高校の桜が咲く今と同じ春だったね。デンコに出会う前はずっと冷たい冬だった気がします。春には桜が花を咲かすように君が僕の中のつぼみを咲かせてくれました。お互い高校の時から随分長い時間が経ってしまったけれども僕の中の気持ちは二人が出会ったあの春のままです。デンコは優しくいじめられていた僕を救ってくれましたよね。あの時僕は、どうしてこの子には天使の翼が生えてないんだろう。と感じてたんだよ。きっとデンコはお母さんのお腹の中に羽を置いてきちゃったんだね。お互い目があってもあの時の僕には勇気がなくて言葉を交わすこともできなかったけど今の僕は違います。デンコさん結婚を前提にこんな僕ですがお付き合いしてください。どうかな？いきなりこれはきつい。完璧だなての施しようがないよ。わけがわからないよ。鳥肌立ったわらわら。ギャグだと思ってもらえたら勝ちだな。なんか超越したな。とりあえず送ったよ。普段は慎重な方だから五分五分くらいの賭けはしないんだけど、今日はみんなに勇気をもらって告白できたよ。もしデンコと付き合えたら二人でこのスレ見て笑い合いたいな。少しでも成功率上げたいから僕は何があっても絶対諦めないからって書いたよ。無理無理。怖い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 。やだ怖い。僕は何があっても絶対諦めないからって。何を？怖いよ。やべえ。こんなにでかい釣り針は初めて見た。五分五分笑った。と偉い期待感で送ったもんだな。どこにその自信があったんだわらわらわら。何笑ってんだこいつ。責任の半分はお前にあんだろ。責任取って実施ろ。あと語尾のラリューが抜けてんぞ。デンコからメール来た。やばい、怖くて見れない。今みんなが言ってた怖いって意味が分かったわ。これは怖いし緊張するな。一旦か笑ってから見よう。マジドキドキで心臓発作起こしかねない。そのまま死ね。マジで精神病院入って。今みんなが言ってた怖いって意味が分かったわ。そうきたか。ゴブゴブだからな。死ねクソコテ。うん、できたんだけど。これ OK だよね。マジなんか嬉しすぎて涙でかけてる。これは OK だよね。ちょい動転してるから判断してくり。やったな。 OK もらったなら電話しろよ。釣り宣言はよ。あれ、この流れはもしかして。もうメールしないでって追撃来たんだけど。なんこれ、追撃された気持ちが分かったよ。もしかして付き合っていきなり壁に直撃。つか女の子って意味わかんないんだど。これが噂の女心と秋の空なの。このメールの意図って何？解読頼みます。釣り宣言はどこですか？まあこれが現実。わろた、巷で流行のツンデレかもしれないぞ。多分マックの照り焼きバーガーの返事だったんだろ。うん、わ、で、告白の返事が、もうメールしないで、なんだと思う。だから付き合ってない。すまない現状を把握すると付き合う彼女がわがままを言う。俺が男として試されてるってこと。つかいきなりメールしないではわがまますぎる。これって彼女の怒りが収まるまで待った方がいいのかな？それともなだめた方がいいの？すでに付き合ってることになってるね。オラオラ電話をせえぞ。電話してくれってことだよ。言わせんな、恥ずかしい。電話くるー。住人たちも頭のネジが外れたみたいです。オケ、電話した方がいいっぱいね。今かける。ダメだ、誰かと話し中っぽい。しばしお待ちを。彼氏できたのが嬉しくて友達に報告してるんだな。それは拒否。なんでもない、きっと友達に相談してるんだね。ダメだ、まだ話し中。彼女がいきなり怒った理由がすごい気になる。とりあえず出るまでかけてみるよ。出たらまた報告するね。のし、それ報告できないから。お、待ってるぞ。連れたいの、助けて。がデンコの悲鳴に見えてくる不思議。わろた、そこに気づくとはお主もやるな。電波の届かないところに行ってきた。もしかして事件とかに巻き込まれてたらどうしよう。今は彼女の家に行っても付き合ってるからストーカーじゃないよね。迷い中。それとも事件に巻き込まれたと見せかけて俺が来るか試してるのかな。よしとつだ、家に行くべきも保たすんな。警察沙汰になりそう。2チャンネルで起こった怖い事件スレでいつかこのスレのことが語られたりするんだろうか。2チャンネルの中で済んだらいいがな。お前らバカか。こいつ本気にして捕まりに行くだろ。お前がバカかもし1の彼女が事件に巻き込まれていて今助けに行けるのが1だけだったらどうするんだよ。彼女にもしものことがあったらどうするんだ。もはやカオスです。わかった、とりあえず行くわ。無事だったら無事で問題ないもんね。こっから30分くらいで彼女の家着くからとりあえず自転車で行ってくる。また報告するね。アドバイスサンクス。のし。ああ、行ってしまいました。これが釣りじゃなかったら事件に発展する可能性もあります。
一がいなくなり平穏が訪れました。釣り認定する者、恐怖する者、重心を嫌う者、今の位置を想像する者、いろいろいますが一が帰ってこなければ、もうこのお話もおしまいですね。普通に帰ってきた。今帰宅した報告遅れてすまん。とりあえず急いで伝子の家まで行ってチャイム鳴らしたのさ。そしたら伝子のお母さんが出て、伝子は今外出中ですって言われたのよ。やっぱこういう時は伝子のお母さんに挨拶しないとって思って伝子さんとお付き合いさせていただいてる〇〇と申しますってお母さんに挨拶したらお母さんが、よかったら伝子が帰ってくるまでうちでお茶でも飲んで待ってなさいよ。って言われて伝子の家でお母さんと伝子の帰宅を待つことになったのよ。来た来た、ママ、釣り宣言まだ、クソワロタ。そんで10時過ぎまで高校の時の伝子のこととか、伝子の性格といろいろ伝子のお母さんとお話しして待ってたんだけど、なかなか帰ってこなくてさ、何度もお母さんが伝子の携帯にかけたんだけど全く繋がらなくて伝子のお母さんが夜遅いし、伝子が帰ってきたら〇〇くんに折り返し電話させます。って言ってたから帰ってきたわけよ。長文すまない。どうやら伝子は友達と遊んでるらしいから無事は確認できてひとまず安心。お母さんも伝子並みに優しくてビビったよ。多分伝子は母親にっぽいね。今伝子の帰宅電話待ちです。付きまとってきてた人間とやり口が似てて他人だとしてもいろいろ思うところが、釣りと思えないよ。どこを縦読み、釣りじゃないだと、伝子さらに追い詰められて笑った。1は良いように解釈しすぎもう諦めた方がいい。素直に謝って薄い関係を保つだけにした方がいい。1って本物のクズなのな。お前みたいな奴がこの世に存在してるだけで吐き気がする。とりあえず伝子まだ帰ってこないみたいだし、伝子が帰ってきてスレがまだ残ってたらここで報告するね。もし。この書き込みを最後にこのスレから彼は消えました。次スレが立つこともなく、釣り宣言もなく真相は闇の中に。助けて、付き合ってる彼女が連絡取れない。帰ってきた、需要がありそうだったら続き作ります。